はい、ってことで、ハードオフ大好き親父でございます。ドライブ大好き親父でございます。というわけで今のところね、ハードオフ2件、まあブックオフもセットになってるんで、ハードオフとブックオフセットになってるところを2件ずつ行ってきました。ゲオセールとブックの日で、今月はゲーム買いません的なことをね言ってはいたんですけども、完全に忘れてましたね。で、まあ、今ざっくり言うと DS2 本買って、でアドバンス4本買って、周辺機器を1本買って、まもなく左方向、さらに左です、ディスク系の袋閉じみたいのがあるんですよ。あの裸ディスクがいっぱい入ってるやつね、それを3セット買いましたまあ金額でいうと全部500円ぐらいで購入してるんで、あ、その束ごとでいうとね、束ごとっていうか、まあ、合計金額は今のところ1500円ぐらい使っちゃってます。でさらにもう一件、これからハードオフとブックオフがセットになっているところに行くつもりです。そこもちょっとね久しぶりなんで、まあ楽しみではあるんですけど、まあ無駄買いしないようにね、お買い得には購入できてます。うん、いやだから買っていいのかっていうとまた別の話なんですけど、まあでもいいものを購入できてるんで、私的には満足でございます。本当はね、今日は11月の7日で、業セールおよそ700メートル最終日なんですね。うん、ゲオセールがね最終日なんです。1点ね、確か24時間営業のゲオさんあったんで、そこにちょっと行く予定だったんですけど、ちょっとね、最初に行ったハードオフから今出たハードオフ、そしてこれから行くハードオフっていう部分で考えると、ちょっとね厳しいかなと。うん、ちょっとまあ面倒くさかっただけなんだけどね、ちょっと混んでる道に出ちゃうんで、で2車線とかだからいろいろ回り道してとかね、そういうことになっちゃってちょっと面倒くさかったんで、もうちょっと行かなかったんだけど、まあこれから行くところで多分ゲオはね、あ、一軒あったかな。でもそこもめんどくさいんだよな。なんかいろいろスーパーが入ってる、スーパーとかなんか、まあ、ちょっとしたショッピングモール的なところなんで、わざわざ車止めて上に上がってっていうのがめんどくさいんで、ちょっとこの後のテンションで変わってはくるんですけど、ここじゃないな、もう一個向こうだな。あ、ほっかほっか亭、あ、ほっかほっか亭でもかまどっていう名前は知らないな。すごいよ、でもほら路中してるもん。この信号を左です。まあそんなには入ってないけどね、この信号左です。さ、どっちがいいのかな、右車線がいいのかな、左車線がいいのかな、教えて、教えてくんないな。でもまあなんとなく左に曲がってるから左車線の方が良さそうか。どちらがねちょこちょこあるからね。はい、了解です。了解でございます。お、ポルシェが突っ込んでくるか。ポルシェごときが、この総額40万円の刑に突っ込んでくる気か。いや今日はね、まあ、曇ってるね。朝ちょっと太陽出て、太陽も今も出てるんだけど、青空っていうね、雲一つない青空ってわけではないんですけど、もうやだな、路中ばっかしてるからな。だからこその
熱暴走にはなっていないっていう部分があるんですけど、ちょっとごめんね、後ろの車ね、ちょっと私かわすだけだからさ、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね、ごめんね、よいしょ、ごめんなさいね。はい、まだこの子も先ですね、もう一本先でございます。よし、はい、隣の車ありがとうね。もう一回かわさないといけないんで、もう先にちょっと行ってもらいます。あ、こっち来るのかい。まあそれはそれでもいいや。まもなく松戸市松戸左方向です。はいはいはい、ここじゃないよね、もう一個新聞号先はね。はい、ちょっとたこ焼き美味しいの、ここのたこ焼き、天下一たこ焼き本舗、途中して買うなんて。この信号を左です。さあ、この信号を左に行きますよ。あ、ハローマートがあるね。さあ、ハローマートの島のマートだね。うん、前にはオランダ屋があります。よし、横断車渡ってくれ。あ、もうクリスマスケーキがね、もう予約だとかさ。ちょっとおばあちゃん行くの？やめてそういうの。ここは渡っちゃダメよ、信号で渡って、ちゃんと。およそ 700m 先、はい、右方向船橋方面です。はい、了解です。まあ、こんな感じでいつもなんか会話しながらやってますけど、私もう梨もね終わっちゃったからね、もう11月だからね。今はでももうリンゴだとかね、お芋さん出てますね。この間も100円ローソンの焼き芋食べたけど美味しかったな、108円なのにね。とろっとしてね、ねっとりして甘くて、ちょっと喉に使えて。およそ 300m 先、薩摩右方向です。このさ、ナビの弱点っていうのはさ、従って行っちゃうから道をね覚えないんだよね。やっぱりね、自分で考えていくっていう方が道は覚えるね。さあ、なんかお腹も空いてきたな。今何時？あ、13時49分か。じゃあお腹も減るな。今日でも朝ね、あの焼きそばを食べ、焼きそばの残りが冷蔵庫に入ってたの食べてきたんだけど、うん。あとたい焼きも食べたな、冷凍のたい焼き。俺今ね、ちょっともうクリスマスになってるからね、このあれをね飾ってる。今ちょっと踏切だからね、あのソーラーパワーでね首振るようになってます。かわいいでしょ、去年かなんかのやつなんだけどね。さあ、電車も行きましたので、右手にはね三代目月見軒っていうラーメン屋さんかな、なんかありますね。なんだろう、今日なんかめっちゃお腹空いてるな。踏切は一時停止をちゃんとして徐行しながら進みましょう。お、パチンコ、なんとかものだったり。なぬ、油断はできねえぜ。あ、ここ、あそこか、うなぎ屋さんのとこか。うなぎ屋じゃねえや、寿司屋だ。うなぎの上りがあったからうなぎ屋だと思ったけど、寿司屋、寿司割烹って書いてる。あ、でも今日混んでないな。ここの道結構いつも混んでんだけどな。さ、行くぜい。なんだっけな、何個か話したい内容があったんだけどな、全然忘れちゃうんだよな。秋にちなんだ。あ、セブンイレブンが全然いないな。セブンイレブンで何かかじろうかな。セブンイレブン何かあったかな。アメリカンドッグこの間食べたしな。パンどうしようかな。お、信号でも変わっちゃったな。いやー、でもなんか気持ちいいな。曇ってるんだけど涼しいし、あれが入っちゃうかな、音かな。なかなかね、友達とちょっと遊びに行けないんでね、残念なんですけど。
まあでも感染者も減ってきたんでね。いやー、これからクリスマスに向かって、まあ、まだ11月の頭なんですけどね、右側に卵屋さんがあるね。これ今右側にさ、建物があるんだけど、ショッピングモールみたいなのが、アクロスモールだったかな。ここにね、トイザラスがあったはずなんだけど、看板なくなっちゃったな。そろそろね、あの12月のクリスマスプレゼントのおもちゃのカタログ出るのよ、おもちゃカタログ。で、毎年ね、イオンとトイザラスはもらってきて、これ向こう側もイオンなんだけど、まあ、ここでもらうわけじゃないんだけど、おもちゃカタログをもらってきて、ただ単におもちゃカタログを見ながら昔の思い出とか、その現代、今のね、おもちゃの、なんつうのかな、人気があるやつがどうとかっていうのをただ単に語るっていう動画を毎年撮ってるんだけど、もう今回4回目ぐらいかな。で、去年からね、今度ヤマダ電機もね、おもちゃカタログがあったから、それをね、ちょっと撮るようにはしてるんだけど、そろそろ、ね、おもちゃカタログが、まだ出ないかな、11月だとな。でも結構早い段階で出てくるから、まあ、もらいに行こうかなとは思っております。はい。もうちょっとでね、たどり着きますぜ。たどり着きますぜよ。これは何？どうなってんの？それ信号無視じゃねえの？すごいとこから出てきたな、あいつ。まあいいや。さ、こっち側から来るとね、右側だからさ、ちょっとね、今日はでも車そんなにいないな。わりかしここは車の通りが多いんでね、なかなか入れなかったりするんだけど。はい、曲がるよ、おじいちゃん曲がるよ、ほら行きな、行きなさい、どんどんお行きなさい。さ、到着しましたけど、駐車場はどんな感じでしょうか。さ、空いてますかな。目的地に近づきました、はい、案内を終了します。ここまでの所要時間は1時間11分です。運転お疲れ様でした。よし、到着、到着。サクッと、サクッと青春だな。サクッと青春です。よし。さあ、どうでしょうか。おじさんの到着しました。はい、ってことでブックオフ、ハードオフ到着です。なんかすごいとこ止めてるな、あいつ。はい、それでは行ってきます。